タオルがこうやって引いてあるから、タオルのあれもタオルワークもちょっと必要だったりする。こうやって引いてあるじゃん、はいはい、その時にタオルを取って抜いてで手の入れるスペースをまず作ってあげる、これルーティンに絶対入れた方がいい。このまま手を入れようとすると意外には入らない、手で入れようとすると入らないでしょ、手で入れると入らないじゃん。だけど体で入れてあげると入る、最初だけ入れてもらって体でスッと入れると終わり。片方ずつ入れた方が入りにくい人は片方ずつ入れて片方入れたらこっちを上げて入れる、こっちを入れこっちを、僕は軽くこっちで入れてちょっと入るで入れて上げて上げて入れて上げて入れるが一番手っ取り早いかな。そんな大丈夫。こうやって自律神経の問題がある人は入りにくい。全然入らない。まあそれとじゃあちょっと上げてもらっていいですかね、いいと思うけど。まずセットさせてもらうと。この状態でここに背骨があるとしたらこういうふうにセットしてもらって手は重ねない。このままこういうふうにキバキバをこんな感じで体を右軸に手が体がこうなるんで、こっちにソースグッと入れ込んであげる。でそうするとこうやって浮くじゃん、体が。これ正常、上に行って正常、これ引っかかってる。本当だ。ダメでもこんな違うのね。でこの時にどっちにずれてるのかをチェックする。それが分かんない。で今右にずれてる。右にずれてる。そう、右にずれてる。そうだから右に問題があるから動かないよね。ずれてる方のがそれは硬さがあるんですけど、この遊びっていうのがこのちゃんと触れてれば、こうなってるじゃん。ちゃんとこうやっていけばこっちに背骨が当たってる。そっか。右の方が重い。そう右の方が重くなるから。そうか。あとはこの動きの動き、この動き動いてるよね。まっすぐとちゃんと触れてるんであれば、ここで若干動きが若干直っちゃった。これさっきよりちょっといいね。で右にずれてると思ったら左手だけを残してで右の部分をちょっと触っておく。背骨をちょっと触っておく。この状態でここ触る。この動く時のこのへこんでる部分、ここを触ってこっちが動くから手突っ込んでる。なかなか感覚がね。触れてる。合ってる。合ってる。面白い。分かるでしょ。ってことはこれで動けばこっちの問題ってこと、こっから先の問題ってことね。胸から面白い。治ってきちゃうな、どんどん。治ってきちゃうか。合ってる。もうちょい下。それのもうちょいこっち。背骨の真下を触ってで触ってね。触ってる今。で動くの。そうこれが動かなかったらこの問題が他の場所にある。こうやって要は治ってるってこと。だからここの悪いところを施術すればそこは治る。これでチェックできるから、ね、きれいに動くでしょ。で反応が出たってことね。これが評価ってやつ。ここに問題があるよ。で僕の持ってる対応表を見ると、この対応表を見ると今だからこうやって辿っていくとここに当たるわけ。中指か人差し指の第二関節ってもう覚えておけばいい。からもうここのここかになっていくわけ。だからもうここチェックしてあげると。で人差し指、問題としてはね、はこっちには行く。
っちに行かないですよ。こっちには行く、こっちに行かない。行くでしょ。でもここだ、ここのこっち側のだから関節矯正。筋って言って体に近い方の関節固定する。で遠位遠い、筋で近い遠いね、そうそう、遠位をこっちを固定して遠位を引っ張る。で筋を下げる、下に下げる。そうすると伸展って言って伸びる、ここが関節が伸びるから固定、牽引、伸展でキープしながらちょっと時間を 3,4 秒でこっちに誘導していく。誘導していくと常に一定のテンションをかけとくとねじれてくるじゃん、分かる？そうでここで止まったから綺麗な位置に戻して、いい位置に戻して、で変異を解いてある。そうすると動く。これって仕組みとしてはこうなってるものを離してあげて正しい位置にはめてるっていうイメージですか？どういうこと？イメージとしてはね、ここに関節包っていうのがあって、関節をまとってる袋、そこの部分を牽引をかけて、ここの中に水がドゥバーって入っていく。で、そう、水がドバーって入ってきて、でこの辺の硬くなってる腱とかが柔らかくなってくるから動いてくる。で綺麗に伸びたら戻してあげるという感じ。ずれてるっていうよりかはずれない、基本的には水球じゃない限りは。だから軟部組織を緩めてあげるっていう感じ、イメージとしてはね。そこのイメージはなかなか何してんだろうと思ってそうその時の腕のはどういうまっすぐ形だからこの自分がこの状態でやるのか、この状態でやるのか、どこでもやりやすいところでやりやすいところ。それはやりやすい。自分が力ずくでやるわけじゃないから、グーン引っ張ってギューンってやるわけじゃないから、見てて分かってる。チュンチュン貸してみてやって、もう固定して牽引して、こんだけだよ。牽引してで伸展かける、で遊びを取る、こんだけじゃない。力なんていらないから、自分が力が抜きやすい場所でいい。そうするとこうやって入れていくと、もう全くきれいに動いてるんで、